皆さんこんばんは。スリーピースチャンネルのりょうたです。ジョンです。ヒデです。トモです。はい、今回は LINE コネクション。おい、 LINE コネクション、これはライブ3の中でもライブラボって言われてるやつの中にあってるゲームですね。なんか LINE でダーツライブの友達にならないとできないゲームなんです。もう今回やっていこうかなと思います。自分が指したところともう一本指してこの線つなげていく感じで、ここの長さが自分の点数になる。うーん、それを交差するとかしちゃうとハーフイット、半分点数が半分になっちゃうっていうゲームですね。伸ばせば伸ばすだけでいい。そういうこと。そう、俺もあんまやったことない。やろう。やってみましょう。やっていこう。3、2、1、ゲームオン。それではまたシャッフルスタート。イエイ。あ、僕から。うわ、ボンボン。イエイ。最後。あ、いいんだよ。最高がいいに決まったね。最高がいいの。さっきボンボンってなかった？多分そう、先行は絶対いいと思う。ほら、うわ、でもそういうことか。確かに先行がいいじゃん。やらせまたがってやるためって。あー、もう下に行くしかない。え、うわあ、まだね、まだね、次のスタートラインが。あ、そうなの。一個入らなかったの。あ、やった。めっちゃむずい。量が潰さなかったからな。え、潰すってできるの？そのもうこのちっちゃいところを固めないと。量だから次投げる。右上の上の方に行きたいんですね。あ、じゃあ右上の上の方でやられちゃうと。あ、あ、そうだ、重なったら。そうそうそう。相手の次行くところを消していく。読めました。お、ドル18、9とかそういうことでしょ。9、9、9。こうじゃないの。あ、そうそう、あ、そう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 。え、違うの。いや、何だったね、たぶん。え、まあまあ、行けたらの話だけど。あ、もう下しか行けない。もうちょっと下、上よ。むずい。え、どこ。残飯だ。ザンバの次だ。おお、スタルも右の方。17トリとかに。やばいな。はい。あ、アウトボードはもう基本的にハーフイット。でも57点入ってる。あ、入ってる。え、点数入るの今の。5000になった。なるほど。あー、違うね。これ邪魔だな。あった。邪魔だね。結構でっかいの作ってたから。これはだから、じゃあこれは三角がいいわけじゃないよね。線を長く短い。短いのを長く。あ、なんか変な形。靴みたいになってる。え、なんかむずい、ね、え、そしたら何、どう。中で線を作ったら、りょうたは下に来にくいってことか。そうそう。俺も勝手にやっちゃったから、次。うん。え、じゃあさ、でも、じゃあこっちで。ダブルをさ、ずっと狙ってみる。あ、すごい。ぐるぐるぐるって回す。あ、そうそうそう。あ、でも、ナイスです。あ、そうだ、ダブルで繋げていけないんだよ。できるかな。やらないけど。あとやったらいいんじゃない。あとしてキワッキワしかない。おお、うまい。もう上の方に行けばいいの。8ダブとかに行ったら11ダブぐらいかな。11のこの外側行ってもかぶらなければいい。そう、多分行けると思う。11ダブの直線で見て。わぁ、むずいね。でしょ。どこやねん。どこやねん。どこやねん。よし。いや、あの、見て。18ダブル、20ダブル。うまい。なるほど。あ、いいんじゃない。あ、ちょっと少ない。いや、いい。いいん
ゃない。俺右に揃えてしまえること。私も線残したい。点すら残ってないもんね、まだ。あ、いいのか、すごい。あ、違う。あ、うまい。うまい。終わったー。自分が被るのもない。あ、なくなっちゃった。あんなに頑張ったのに。自分のもない。なくなっちゃったよ。あ、バカ。あ、なくなるのかよ。あ、なるほど、これ面白いな。うん。落ちちゃう。落ちちゃう。小指。上でやったよ。あとは伸ばすだけです、僕は。確かに、こんなに
になったら、すごいのかどうかが分かんない。でも意外と2位なんだけど。はい、お疲れ様でした。どうですか、ラインコネクション。戦術性があってね。しかも狙わなきゃいけないし。楽しかった。楽しかったよね。楽しかった。面白いね。髪の毛座っていうのを目指したの。髪の毛座ちょんこじゃず。生活そう。やば。髪のね、第三角形とか作ったら面白い。だね。確かに。で、インスタかなんかに上げて、ね。いいそれ。綺麗に撮りました。ライブラボっていうところに入ってますんで、皆さんもライブシーンあるお店でやってみてはいかがでしょうか。この動画が面白いと思った方、チャンネル登録。高評価。よろしくお願いします。それでは今夜も、スリーピース。